この人がヨミ？はじめまして、私はヒメコ、請求列車のナビゲーターよ。はじめまして、うちは美月ナノカ。彼女とは知り合いだろうし、紹介はいらないよね。はじめまして。誰も私が現れたことに驚いてないようだが、ベルトが一緒に行動すると決めたってことは、あんたを信頼してるってことだもの。私たちも同じようにベルトの判断を信じるわ。あなたたちの関係は本当に羨ましいな。ヨミさんは危険分子ではないし、請求列車に敵意を持っているわけでもない。アベンチュリンさんは彼女を一方的に犯人扱いしていただけだ。これからも協力を続けるなら、彼には納得のいく説明をしてもらう必要がある。それって三者が顔を合わせる場を作りたいってこと？アベンチュリンさんの行動の裏にはもっと深いロジックがあるはずだ。きっと彼は最初からピノコニーの秘密に気づいていて、それを暴くためにいろいろと画策していたんだろう。こうなった以上、彼の計画の中で請求列車がどの位置にいるのかが重要になる。最悪の場合、俺たちを利用してとんでもないことをしでかそうとするかもしれない。そこまで事態が発展した場合を考えると、味方は一人でも多い方がいい。ピノコニーには様々な勢力が林立しているから、状況はベローブルグや泉州よりも複雑だ。また変なこと言って。でもその勢いはいいね。いずれにしてもピノコニーの危機を無視するわけにはいかないよ。時計屋の謎を解き明かすにはカンパニーの持っている情報が必要になるわ。たとえあちこちに危険が潜んでいたとしても、それに立ち向かうのが開拓よね。意義はないようだな。それでヨミさんは？もちろん同行させてもらう。じゃあ出発しよう。でもどこに行けばあいつに会えるのかな。焦らなくても大丈夫よ。本当に何か画策してる人がいるなら、その人物はきっとどうにかして私たちを巻き込もうとするはずだから。レディース・アンド・ジェントルメン、ピノコニー史上最も驚きに満ちた最も盛大なショーが間もなく幕を開け、スターピースカンパニーが皆さんをお待ちしております。ぜひクラークフィルムランドにお越しください。ほらね、役者と観客の両方が会場に来なかったら、アベンチュリンさんの仕掛けが無駄になってしまうでしょ。行こう、みんな。開拓の道を貫く時が来た。なんかすごく嫌な予感がする。ねえ、あんたは準備できた？じゃあ今すぐクラークフィルムランドに出発しよう。ベルトさん。ん？どうして仲間に私の正体を教えなかった？君が言ったように話したくないんじゃなくてできないんだ。あの長い話を手短に誰かに伝えるのは俺でも難しい。だが俺は君を信じたいと思っている。君に対する信頼はほとんど個人的な主観から来るものだ。そしてきっと彼女たちの立場でも同じ決断を下したはずだと俺は信じている。ありがとう。お返しに、これからの対決で請求列車に不利な状況になった時はあなたたちの味方をすると約束する。微力ながら手伝わせてもらおう。また戻ってきた。アベンチュリン、こんな目立つ場所を選ぶなんて。
いくらなんでも大げさすぎない？本当に自分は大スターだとか思ってたりして。誰もいないの？さっきハウンドたちが観光客を追い払っていたけど、彼らもどこかに行ったみたいね。みんな目を離さないで。相手は明らかに準備してきてるわ。そしてそっちの招かれざる客。言われた通り来たわよ、アベンチュリンさん。礼儀としてそっちも姿を見せたらどう？もちろんそうするさ。でもその前に改めて今夜の主役を紹介させてほしい。拍手で迎えよう、聖閣ちゃん。このステージと彼女の正体は真犯人逮捕とは何の関係もないはずだ。いや、関係ならある。当然じゃないか。そうじゃなきゃどうして僕が君たちの信頼を得るために頑張ったりここに招待したりすると思うんだい？それはね、彼女が3件の殺人事件の唯一の目撃者である。無境の中に怪我や死は存在しないっていう定説が絵空事だと証明するのに最適な人物だからさ。3件の殺人事件？そう、3件目の殺人事件はもうすぐ起こる。ここクラークフィルムランドで本当に盛大な死がね。君、そして君、全員が死ぬだろう。そしてそれは全部君のせいだ、性格ちゃん。君はここで死そのものになるんだよ。自分を過小評価しない方がいい。言っただろ、君はテーブルをひっくり返せるほどの力を持ってるって。もっとわかりやすく言おうか。僕は君の体内にある性格を爆発させてピノコニーでちょっとしたトラブルを起こそうとしてるのさ。ボン、遊園地全体が夢の破片に変わる。そしてファミリーが手を打つ前にカンパニーの艦隊のナビゲーターになるんだ。虚勢を張っても無駄だ。本当にそんなことができるならこれまでにいくらでもチャンスはあっただろう。おや、かけるのかい？いいだろう、なら僕もかけよう。もちろん自分が大勝利する方にね。史上類を見ない大爆発で調和の誓いは完全な冗談だったと証明してみせるよ。あなたにはできない。できると思う。だってこれはただの賭けに過ぎないからね。僕はツガンニアの砂漠から来たんだ。たった60枚の銅貨のために人々は僕の体に焼き印を押し、枷をはめ貼り付けにして砂の中に埋めた。でも太陽は僕を殺さなかった。それどころか流祖は僕を学会とカンパニーの懐へと運んでくれた。覚えておくといい。僕は偶然一度勝ったんじゃない、一度も負けたことがないんだ。君たちに睡眠は死の予行演習ということわざを紹介しよう。生命体はなぜ眠るのか、それは僕たちがまだ死を迎える準備ができていないからさ。毎晩夢を見るのは死に向かっているのと同じことだ。まさに今この瞬間も僕たちは死の志を抱いて眠りについている。みんなもう
ゲームは始まってる。君たちは断れない。断る理由がない。